なんかできるやつ。なんかオーバーザレインボー。じゃあちょっと一曲歌ってから、ノリソロ一曲やってもらって、またちょっとのベース待ちで渡辺さんとかの。じゃあ楽しみやってた。はい。2003年にですね、全国流通で CD を出してもらったことがありまして、でその時本当にありがたいことにいろんな人に聴いてもらって、でまだね聴いてない方もいるんですけど、今年はこれをリメイクでね、ちょっと小野寺君と、あとまたうちのベースとドラムがまたいるんですけれども、4人でできたらなと思って、ちょっと今年は頑張っていこうと思いますので、ね、CD を出せるように頑張っていきたいと思います。そのデビューの時の曲を一曲歌いたいと思います。私は出身が沖縄なんですけど、両親がその沖縄よりちょっと南の宮古島というところの出身 でタイトルをその宮古島の方言でじゃあ作ろうかなと記念出すと思って作った曲があります。聴いてください。愛するものという意味です。宮古島の方言で愛する人のことをこう呼びます。悲しみに
ありがとうございます。